よし、どうした、どうした、どうした、釣れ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 た、やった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 ぞ、ゆうまさん、やりました、やりました、さすが、やった、いや、なんかすげえやん、すげえやん、すげえやん、すげえ、釣った、やりました、どこ、うわ、うわ、でかい、食べてるやん、食べてる、食べてる、食べてる、ちょっとゆっくり上げて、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 よし、釣れた、釣れた、レモちゃん、釣れた、釣れた、やりましたー、釣れたー、レモちゃん、頑張って釣ってね、はーい、捕まへん、介護士と保育士の夫婦では、レズミカルガスの雑草男、どんどんバン、タカちゃんでございます。本日も虹色動画張り切ってやっていきましょう。水色草、地球と遊ぼう、親子で魚釣り、はい、初でございます。ですね、魚釣り、この辺もね、攻めていきたいなということでやっていくわけですけども、まずね、まあ難しいだろうということで、まず一発目はザリガニ釣りから修行していきたいと思います。はい、頑張るぞ。柑橘系のお二人、こんにちは。こんにちは。はい、さあ今日からですね、親子で魚釣りなんですが、まずザリガニ釣りです。はい、はい、一応準備品ね、持ってきたんで紹介してください。おレモンちゃん持ってるのそれなんだ。スルメです。スルメで、これ餌にしましょう。そしてアマナちゃんがその虫かごから取り出したのは何でしょうか。タコ糸とハサミと、ハサミ、ザリガニを入れる用の、うん、虫かごです。なるほど、うん、そのタコ糸にスルメをくくりつけて、それでそのとこハサミで切って、竿やどうすんの。自分で好きな棒を見つけて、おう、それにくくりつける。オッケー、サバイバル力上げていくぜ。そしたらまず棒探しですね。棒探し行ってみよう。行くぞ。はい、ヒューガさん。はい、親子で、うん、キャンプ発言、あ、まあ、美智子さまですけどもね、親子でキャンプ発言からそれに向かってですね、うん、親子で野外ご飯と、うん、親子で魚釣りまでスタートしたわけでございますが、はい、ここでだからね、釣りの技術をどんどん磨いていって、うん、最終その釣った魚をですね、うん、親子でキャンプで調理して食べる、ここ目標ですから。わかりました。はい、ならまずそしたら、今日はだから魚ではないですけども、頑張ってくださいね。釣った後食べないですよね。ちょっとそれはまだちょっとね、そこら辺のサバイバルな感じは、ワイルドな感じはちょっとまだ上級者なんで、ちょっと今日は食べません。誰かに釣ったことありますか？ないですね。ないですね。僕も捕まえたことあるんですけど、釣ったことはないですね。はい、お二人も。お、なんか棒あった？竹。お。今大きすぎたからちょっと戻します。おお。レモンな、切った。切った。足で切った。お、レモンちゃんなかなかいい感じじゃそれ。おお、サイズ的にもいいですね。これに決めたかな。オッケー。でもこれに決めた。え、早いな早いな、それ。え。うん、なんかもう釣れてる感使った。もう釣れてるわ、もう釣れてる、結構なものが釣れてますね。聞いてる。さあ、あとはマナちゃんとタナちゃんですね。これボケ、こんなカツオとかマグロ来てもいけますよ。よし、これでいこう。泥がある。うわあ、あかん、これあかん、これあかん。お、そんな横に、あかん。ちょっと難しいな、竿選び。骨粗しょう症やったな。タカちゃん、こんなんいいんじゃん。これか。うわ、これもなんかでかいわ、これ。これいいサイズの棒ってむずいな。そうそう、レモンもこれなんかちっちゃいねんな。はい、アマナちゃんは？なんかこれさ、見つけたけど曲がってるからな。ちょっと新しいな。抜け殻はありましたね。これ抜け殻。しかし本体生きたザリガニが見当たりません。いますね、日本ザリガニいますね。死んだザリガニを食べてますね。トモグイヤ、ちっちゃいけどいる。それでは仕掛け作りお願いしますね。はい、まだね、ザリガニ自体が多分なんか小ぶりだったので、結構餌、
で、どうなんかその、ハサミで挟めへんから釣りにくいかもしれませんが、頑張ってください。嘘。季節的にはどうなんかな。これいただきまーす。おお、もう食べていいよ。これからそのさっき見た小ぶりのザリガニが大きくなっていくのでしょうか。でもしかしたらでかいのも潜んでるかもしれないですしね。なんかさっき土が濁ったから。お。多分いることはいると思う。いることはいる。ほら今日はあのその対決とかじゃなくてみんなでとにかく一匹目指しましょう。はい。はい。そしたら。これめっちゃ大変。おお。仕掛けができたらちょっと見せてくださいね。はい。レモンちゃん仕掛け完成したんですか？ひやくさんに作ってもらって。ちょっと見せて見せて見せて。竿がビューンってきて糸が来て先っぽにスルメー。さあ釣れるかな？どうやろう。よし、まずはそしたらその、水路をこう見てザリガニがいる。釣れた。え？あげた？あげた。おあげたあげたあげた。あまりちゃん何ですか？ストッパーついてる。ほんまや、ちょうどいいやん。あのこれこんまこっちにこう長かったから切った。切ってんやん。おーバッチリやね。レモンちゃん、スルメ美味しいなこれ。止まりませんスルメが。あまりちゃん美味しいな。めっちゃ美味しい。めっちゃ美味しい。あできたよ。お、長これ。おー、さあ釣れるかな、頑張りましょう。ヒューガさんも完成ですか？すごい、できました。お、バッチリやん。よっしゃー。さあとにかく一匹目指す。一匹ちびっこいのがいたんですけどね。これ日本ザリガニっていうやつかな。気づいてくれるかな。なんかすでに死んでるザリガニを食べてるんですね今。それからこっちのスルメに来い、スルメに来い。っていうか水につけたからまずそう。どうかな。おおおおお、ギューンって言うと、あれなんです、あれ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 、あのザリガニ、あれがこっちに来い、こっちに来い。あ、掴んだ。よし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 、今このスルメにこのチビの日本ザリガニがこれ掴ん、食べてます。これをどう釣り上げるかですね。どんな感じやまなちゃん、ついてきて、続ける。もうこれやっぱり死んだやつより美味しいのかな。多分美味しいね。めっちゃ引いてる引いてる。ええー、ね、これ捕まえたやつどこにいるの。どうへ。これくっついてるよな。いっぺん引いて。あまなちゃんチャレンジしてみる。いきます。はい、ゆっくり。さあどうだ、チャレンジ。おお、引いてる。もう一回掴んでくれた。さあ、上げてみて。失敗したらごめん。いいよ。来た。おしよし。どこにいる。これさ、このちっちゃいザリガニでもさ、ここまで行けんやったら、もっと大きいの見つけたらもっと簡単に釣れるかもしれんな。どうした。食べてますよ。いた。赤ちゃんったらどっか行くんだから。いや、探してて。どこ。うわ、でかい。食べてるやん。これいけるんじゃ。あ、ごめん。なんか俺大きな声出したら逃げた。ヒューガさん、さっきからむさぼっております。美味しいやろ。やめられへん。いきます。うわ、めっちゃ引く。ちょっと言っていい？うん。あ、でもなんかいけそうやな、これ粘ってたら。頑張れ、アマナちゃん。この、うわ、俺向こうから猛ダッシュしてきた。死んでるのとか、脱皮の跡が結構あんねんけど。なんかさ、これさ、
ハサミだけ出ててさ、うん、びっくりした。あ、また持ちましたよ。持ちましたか。よし、さあレッツトライ。ここでの実践経験が次魚につながるはずや。めっちゃ食べてるよ。よし、あ、目もいた。逆に言ったら魚の方が簡単かも。だって針ついてんもんな。これ針ついてへんもん。アメンボつる。アメンボつる。おお、行っちゃって行っちゃって。あまちゃん何してるんですか今。いや、あの、逃げられたんで、うん、今見てまーすけど。アメンボ、ね、さっきいたのになんか消えた。消えたか。なんか全部この、まだちょっと春先で早いから、大物全部葉っぱの下とか土に潜ってんのかなこれ。あまちゃん何してるんですか。え、落ち葉が邪魔やから。最終手段やね。もう土の中 に逃げ込んだから、それをほじくり返してるんですね。なんかもうなんか落ち葉の下に逃げるから、うん、落ち葉を取ろうという作戦やけど、濁るからちょっと待たないと。ほんまや。これもし今日ちょっともう夕暮れなんで、これ釣れへんかったらまた再チャレンジやねこれは。うん。どうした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 。え、釣れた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 。やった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 と言いました。やりましたやりました。さすが。やった。いや、なんかすげえやすげえやすげえやん。すげえ釣ったやりました。ヒューガさんすごいじゃないですか。どうやって釣ったんですか。いや、どこにいるかもわかんないけど、うん、葉っぱの下にスルメをこうやって滑り込ましたら、うん、勝手に、うん、食べてた。あ、その葉っぱの下に隠れてるわけですね。うん、そこから出てきて食べた。すごいやん。ちょっと釣りの才能あるって。そうかな。おお、ちょっとあのこれからその最初だから、キャンプで釣って、その釣り役ヒューガさんお願いしますね。任せてください。やった。さあもう一回行ってもいいかな。ちょっと待って、もう一回。もう一回行けんの。いるいる。ええ、また来た。ちょ、また来た、また来た、また来た。嘘嘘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 嘘。やっぱり天釣りの天才いた、ここに。すげえすげえすげえ。見つけた。ええ、ちょっと見つけたから、ちょっと行ってくる。お、うわ、すげえ。ヒューガさんやった。ちょっとヒューガさん才能発覚、ありがとうございます。やった。なんかプクプクってさ、うわ、マジですごい。ヒューガさん2匹釣り上げましたよこれ。しかもこんなちっちゃいやつ。これ日本ザリガニかな。いや、アメリカザリガニの子供かも。あ、そうかもしらんな。何、ハットトリック、まさかの。あ、ま、逃げた。ちょっと焦るわ。ちょっとハットトリックいきなり決められたらもうタカちゃんの出番なんやそれ。すげえ。はい。一応またいてんのそこに。いてる、いっぱいいる。え、嘘。さっきまで全く来らへんかったのに。いや。うん、ザリガニゲット。やりました。あ、ダメやった。ああ、はい。でも見事ね、やりました。ヒューガさん、最後に一言お願いします。うん、ザリガニゲットだぜ。やった、ヒューガさんが2匹釣り上げまして、アマナちゃんレモンちゃん悔しさのあまり、もう夕暮れですけども帰りたくないと夢中になっております。はあ、結構釣り難しいですね。でまた次回ね、いろんな魚でもチャレンジしていきたいと思います。それでは皆さん、また会いましょう。さよなら。バイ。虹色動画とは、雑草男タカちゃんが家族の力を借り、一致団結して大好きな7色に本気で挑戦することによって、見事虹色草になるまでの悪戦苦闘の日々をお届けしております。音楽、陸上、介護予防、運動神経向上、筋トレ、自然、そしてドーン、リズミカルガス、みんなで楽しみましょう。はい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 。雨上がり、せーの、虹色。